後ろ向きだけどこれね。うん、後ろ向いとるね。後ろ向いてるけど。もういっぱいで。はい、映りました。はい、ここ、やっと見つけた。私も今録画で撮った。え？動画で。いや、同じです。動画です。動画です。あ、そうですか。今からカメラみんな動画で撮れる。で、動画から切り出すんですよ。ああ、静止画をいいところ。何倍ですか？え？何倍っていうか、何ミリって言ったら3500ミリ。このスコープが30倍。30倍。これ今30倍。30倍って言っても、はい。どっから基準の30倍するかっていうのは、これだったら25ミリかなんかですよ。だから25ミリの30倍だから、これだから800ミリ、860ミリだと思う。860ミリが30倍。これは3500ミリ。ああ、それだけで。同じ30倍っていうかもう、これはスコープ。単眼望遠鏡ですから、望遠鏡で30倍っていうのとカメラの30倍っていう意味が違うんですよ。カメラは30倍って基準のところがそのカメラの意味違う。広角でしょ、24ミリとかの広角から始まる。だからそこから30倍なので800ミリレンズの35ミリそう。これはもともとこのデジカメが4倍、4.5倍ぐらい。で、4.5倍にこの望遠鏡の30倍をかけるんですよ。だから、レンズの焦点距離で言うたら3500ミリとか。だからちょっと、それとは意味が同じ30倍っていう。違うですよね。こう水で潜り込んで取って立ち上がるとこが見たいな。それはね、それだったらそういう場所の話でそんな高いでしょ。見当つけてるしかない。で、そのソニーは下がそうですね。メスの印。メスですか。